うちには困った義手がいる。アポなしで言いに来る。お電話するわね。そのまま台所へ直行する。冷蔵庫を勝手に漁る。怖くなっていくわ。お肉も果物も切っていく。家族でしょケチケチしない。夫に言っても信じない。姉さんに限ってと笑う。だから私は準備した。台所に見守りカメラ。次の週も義手は来た。その夜夫に見せた。映像は全部残っていた。袋いっぱいの食材。夫は義手に電話した。姉さん全部見たよ。電話の向こうで義手が固まった。違うのよあれは。食材は全額返ってきた。アポなし訪問も終わった。家族だからこそ礼儀がいる。うちの冷蔵庫は今日も平和。